When everything is on, we light a candle. We're breathing really slow without us. We're waiting for the dawn with empty bottles. You turn around when I wanna kiss. 皆さんこんにちは、ミカです。やっと各地で桜が咲き始めましたね。皆さんはお花見に行く予定ありますか？私はお花見にすっごく行きたいんですけど、今年はまだ予定が決まっていません。今日はそんなお花見に行く時や入学式、あとはイベントごと関係なく今の季節にぴったりな桜の花びら音色を紹介したいと思います。今日のデザインは以前紹介したかすれた花びらの簡単な描き方という動画の応用編になっていますので、まだ見ていないという人はそちらも合わせて見てみてください。それではスタート。まずは手を消毒した後、地爪にプレプライマーを塗ってノンサンディングベースジェルを塗り、ライトで硬化したら、レティシアから新色出ました。やっとこちらのピーチというカラーをベースカラーに塗ってライトで硬化します。ここまでの工程はいつもやっているのと同じなので、今日はちょっと省略させていただきます。ではアートをしていきます。こちらも新色ピュアレッドという赤とプリジェルから出ているライナー用のホワイト、これを1対1の割合でパレットの上で混ぜていきます。ではお花の花びらを描くのにとっても便利なこちらのミニオーバルという筆を使って、お花の中心を決めたらその周りに5つ白いジェルをこのように乗せます。この白いジェルを置いた点よりももう少しだけお花の花びら大きくなるので、それをイメージしながらジェルを置きます。そしたらホワイトのすぐ内側に先ほど作ったピンクも同じように乗せます。ではここでライトで硬化せずに綺麗に拭き取ったミニオーバルの筆を使って、ホワイトのところに置き、中心にスッと筆を引くようにして花びらを作っていきます。すると少しだけピンクが混じって桜っぽくなります。とっても簡単なやり方なので、ぜひぜひ皆さんもやってみてください。私は1つの爪に2つお花を作ってみました。ではここでまだ固めずに、このショートライナーというすごく細い筆を使って、桜の花びらの先端がこう2つに割れているように作っていきます。ジェルを置いたらスッと内側に伸ばすようにして筆跡を少し残すと、より花びらっぽくなります。ちなみにこれはホワイトのジェルで桜の花びらの分かれた部分を描いています。ではライトで硬化します。ではもう一度復習です。まずは白いジェルを5つ置いて、その内側にピンクのジェルを置く。固める前に綺麗に拭き取った筆でスッと内側に引くようにして筆跡を残しながら花びらを作っていきます。そしたら細い筆を使って桜の花びらの分かれている部分を描くようにジェルをのせたら、内側に筆跡が残るようにスッと細く線を引いていきます。そしたらお花の中心に3つベースジェルを使ってゴールドのスタッツをのせていきます。ちなみにこのすごく小さなゴールドのスタッツ、レティシアの楽天ショップでも取り扱っております。数に限りがあるんですが、いくつか用意しているので、持っていないという人はよかったら動画詳細部分からレティシアの楽天ページをチェックしてみてください。それでは仕上げにノンワイプトップジェルを塗布していきます。トップは表面だけじゃなくてエッジの部分にもかぶるようにして塗るとジェルが長持ちします。ライトで硬化できたらネイルケアオイルを爪全体に塗って、爪の根元や裏、周りにしっかりとなじませます。そしたら、はい、とっても簡単、桜ネイルの完成です。桜の花びらだけじゃなくて、薬指や中指のようにちょっと点点点と丸を打ったりしても流れができてとても可愛いです。そしてスタッツを置いてもいいですし、ゴールドのラメを使ったりしてもいいと思います。もっとピンクの色が濃い桜を描きたいという時は、白とピンクの置く場所を逆にしてみてください。そして丸くて小さい花びらの桜を描きたいという時は、最初にジェルを置く場所というのをもう少し小さめにして、ジェルの量を少なくしてみてください。とっても簡単にできるので、ぜひぜひお花見に行く時、そして春の入学式なんかにやってみてください。ベースの色は大人っぽくなるようにムーディーなピーチというカラーでやってみました。
少しでも気に入ってくれたらとっても嬉しいです。他にもこんなネイルやってほしいというリクエストがあれば動画のコメントから受け付けています。また動画の中で使用したアイテムは動画詳細部分にリンクを載せていますので、気になるものがあったらぜひチェックしてみてください。では皆さん、今日も動画を最後まで見てくださってありがとうございました。よかったらまた次の新しい動画でもお会いしましょう。みかでした。バイバーイ。